皆さん踊ってくださいね、ナングラじゃなくてナングラ、なぎさ最高、ナングラ踊ってください、皆さん、はじめまして、はじめまして、はい、なんかアンパンマンみたいな顔しちゃった。どういうこと、ナングラしまーす、しまーす、なんかナングラしまーす、しまーす。今日のお題は何ですか、ジルルル、ズバリズバリ、たまやの代わりになるバズる言葉とは、NMB48 内で、はい、言葉とは何でしょうっていう、何でしょうっていうお題です、お題です。仕事しながら見に来ました、こんにちは、頑張って、ひき肉です、見たよ、恥ずかしい、ありがとう、可愛かったね、あれ難しかったです、こういうのもあり、こういうのもあり、マリオの喜怒哀楽して、だってあマリオ勝手に出ちゃったマリ オ, マリオ、今のは木ですね、きっと、はい、はい、悲しみ、ねえ、何ぐらい、うわこれめっちゃ下がる、怖っ、ね、え、やばいよ、幽霊がいるんじゃない、いやいや違いますよ、そんな幽霊もかわいそうですよ、そんな、え、たまやに変わる言葉ということで、はい、そうなんです、何ですかね、何ですかね、そうです、パキちゃんの手です、これは、あ、ごめん、映ってた、大丈夫だよ、トマトで決定だって、いいねトマト、あ、いいね、じゃあリオマリオで決まりでーす、あ、そうです、いいねよ、え、でも NMB48 でバズった言葉だから、そうだね、 NAB なんかユカタの中ではバズるけどね、うんうん、めちゃくちゃみんなの中でバズらなきゃ、誰かなんかひき肉とか言う人いそうだよね、ひき肉、ひき肉でー今流行ってるからかわいい、初見です、ありがとうございます、イエーイ、グラムっぽいのある、あげた、ダメですよそれは。でも確かに花火っぽいものとか全然浮かれるかも。違う違う。花火っぽいものとか何ですか皆さん。愉快な花を咲かせたい。キラララランでいいんじゃない？キラララララ。愉快な花火を咲かせたい。ああ確かにありかも。キラララララ。めちゃくちゃありやん。リュウキが考えました。考えちゃった。すごい。めっちゃいいね、リオピは、富士山見たく、日本一の花火はリオピキラララキラララな、よかった、え、推しメンの名前を叫ぶって書いてある、本当だ、推しメンの名前、いいね、なんだろう、難しい今回のナングラね、前のかき氷はなかなかやばいの書いちゃったよ、前のかき氷の結果って出た？うん、そう、アミちゃん、あの入賞してた、すごい、そう、知らなかった、え、もともと自分で前リオピどんなん書いた？なんか、推し、推しグッズをたくさん載せまくるみたいな、見た、本当？うん、可愛かった、リアタイしました、え、リアタイというかツイッターで後ほど見ました、ツイッターですか、すいません、私もどこから行ったらできんじゃないか、あー、どうどうですかね。ひどい。こんにちは。なんか皆さんあり案がありますか、ナングラ。ありますか。え、絶対行かへんと思う。NMB48 難しいな。なんかザ大喜利って感じ。うん、のお題。大喜利。大喜利。あ、まだリップないんや。大喜利。大喜利。なぎささんほんまに。大喜利すごいよ、さゆきみたいなぶっ飛んだやつで、さゆきは何だったの、なんて、なんて答えたの、さゆさゆいるよ、サンシャインフラッシュだよ、だって、さゆき、え、そうなの、いるよ、サンシャインフラッシュ、いるよ、サンシャイン、富山、富山と動画がまだって、富山って言った、富山の人は言うらしいね、いるよ、サンシャインブラシ、ブラシ、ブラシ、いるよ、サンシャインブラシ、いでようか、ちょっと中二病感がありますね、それは、サンシャインフラッシュだって、サンシャインフラッシュか、いでよ、サンシャインフラッシュ、あー、ちょっとぽいねやってそう、言い方、え、
本当待って見せろアミタンが見てる配信してるよ。かわいいけどさ。びっくりした。ゆかたん机動かしすぎ。かわいい。あのさ一応人がおってびっくりした。かわいいね。あやめもかわいい。いつもこやめてきた。一緒に入ってきた。こうやってるとき。かわいい。なんかチーターいなくなったなと思って。そっか。めっちゃびっくり。かわいい。どうしよう。あかんごめんそう。ちょっと待ったら。ここに。ねここにねこうやって来たよ。本当でもゆかたんさリアクションいいよねあのドッキリされてたけど。もう見た。見た。うわ。転んで起き上がれてなかった。あれほんまに怖かった。あの時ちょうどさ声なかったからさ、うん、動画で見たよ。ダン、ほんまにさめっちゃびっくりした。ホノピーの仮面ほんまに怖いからな。でもあれは確かにちょっとびっくりするかも。やんな、ほんまにびっくりする。あれ開けてって言われたの。なんか入ってくるやん。そしたらなんかモップ取ってみたいな言われて、真ん中のロッカー開けてって言われたから、ああはいはい。うわーみたいな。モップ取ってって言われてたんだあれ。ね、ひっくり返ってたね。びっくりした。ほんまにもう38分過ぎてる。やば、なんで月に変わってお仕置き用的なやつ。なるほど。どうい月に変わって、また来た。人が出入りしますね。ショールームさ、取ってそのまま開けたってこと。服装そのままだけど。でも全然上がんない。え、あ、見たよ。え、なんかね、フローチ出てきた。後ろ後ろって言われたり。え、2週間いたの。そっちか。え、2週間あった。え、いたの。2週間も覗いてたの。え、すごいね。全然わかんなかった、ね、全然わかんない。2週間が覗いてる。2週間覗いてたんや。ね、びっくり。カラシちゃんまだ、未だにカラシちゃん呼び。TikTok 上がってますか？え、なんで？いや、辛いの。まだ待っといて。辛いものが好きだから。あのさ、ショールームの候補生時代の辛いね、ここなんか。え、辛いしちゃんやったん？どこが19番ちゃんじゃなかった？そうだよ。辛いしちゃんなん？あ、それもちょっと。上がってた？うん、上がってたよ、見てる。そう。あの、お正月の。あ、違う、あれだ。辛いもの。じゃないやつ。てれー。辛いもの。おい。リアクションしろよ。もう二人でやったのにね。ね。全然。みんな可愛いな。全然 TikTok 上がらへん。あらまあ。いや上がってんねんけど。え、リオがさっき上げたさ、間違えて上げた写真誰か見たりしたのかな。あれ、あれ本当に面白かったですよ。TikTok でなんか使い方がまだあんま分かってなくて。間違えて写真あげちゃって。そう。あの一緒にその時ちょうど隣にいてパッて見たらリュウがなんかもう下アングルの私の顔面をめっちゃ真顔のそうそう、その顔を、ね、それで、その、あの驚いてるリュウピがめちゃくちゃ可愛くて面白かったです。そう、二人で爆笑してた。ずっと笑ってたな、声でやんぐらいね。あれ誰か見た人いるのかな。すぐ消したけど、ほんまにまだ残ってたりするのかな。見た人はレアピだよ。そう、レアピです。楽しかった、あれはね。え、待って、何ぐらい決めなきゃ。ちょっとどうしよう。私の星は犬小屋。叫ぶの？叫ぶの？叫ぶ？私の言えば犬小屋。犬小屋。どうしようかな。おパンチュー、パパンチュー、ジョーパンチュー、サギー。長いな。どうしようかな。どうしようかな。え、連想ゲームしようじゃ。花火といえばうるさい。ごめんなさい。え、びっくりした。やっと上がった。だって自分の今の叫びで。どういうこと？いや、ちょっと飛んで。うるさい。違う違う。花火といえばうるさい。よかった。びっくりした。確かに。嬉しい。あ、嬉しいと。うるさいって思わないけど。
違うよ。めっちゃうるさい。何のごめんなさいと思ったら。なるほどね。うん、何の話でしたっけ。花火といえば大きい。あ、大きい。大きいといえば、うん、スイカ。あ、スイカ。スイカといえば、美味しい。美味しい。美味しいといえばトマト。トマト。繋がってるね。じゃあトマトだね。トマト。トマト。玉屋でしょ。玉屋。玉屋って何のために言うんだろうね。そもそも。何が？玉屋。え、あれ花火上がった時。花火バーン上がった時、わー玉屋で。それはわかるよ。え、どういうこと？天然。え、何のために言うのかな。あれじゃない。花火さんに感謝みたいなやつじゃん。あ、そうなの。確かに玉屋ってまず何？感謝玉屋。あ、じゃあ感謝でいいんじゃない？ありがとう。好きだ。好きだ。急に笑わないでよ。君が好きだ。そっか、おいちーたんやろ。確かに。おいちーたー。おいちーたー。あり、それめちゃくちゃありかも。ちょっと知名度上げたくて、ね。花火に向かって。おいちーたん。花火食べちゃうのか、ちーたんも。もう。でもおいしいやん、お祭りとか。そうだね。うん、ゆかさん、後ろ。なんか最近ほんまに怖い。なんかみんながさ、なんか幽霊の話とかさ、めっちゃそればっかするからさ、ここで一人で練習できなくなっちゃったんだけど。一人で無理なんですよ。怖くなっちゃった。絶対人がいないと無理です。ほんまげ。はい、ほんまげ。怖いんか。ちょっとあの気になっちゃう、はい、そういうことが。うん、なんか急に寒気してんけど、どうしよう。それ多分冷房が自家で当たってるからじゃない。そう、ゆかたんは若たんの保護者でしたって。逆な気がする。そうなんです、ゆかたんは保護者なんです。そうです。お分かりいただけただろうか。お分かり。ごめん、止まってた。充電がないの。充電ってないかな。大丈夫で、充電し、大丈夫、大丈夫で、充電し。後ろ何か動いた？だって。え？まあ後ろにはきます。マジックします。はい、してください。ワン、ツー、スリー。音でバレバレです。お疲れ様です。ちょっと申しません。ちょっと音が大きいです。もうしないでください。はい。どうする？どうする？難しいな。玉屋に変わる言葉？うん、玉屋、桃屋。なんで？玉屋と桃屋って一文字違い。あ、違う、二文字違い。何読んでんな。もう言い方わからない。じゃあ猫の玉は？猫の玉。あ、猫の玉屋。猫の玉にゃーにゃー、猫の玉にゃー。リオピース。リオピース好きすぎるんですよ、ゆかたん。うーん、たまやー、たまやー、たまやー。毎度おきに、たまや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 、そういや、ユニバ、カギや、ポチや、ポチや。ああ、タマやからポチってこと？めっちゃいいかもしれん。ああ、いいね。犬ってポチやん。うん。大体。でも知ってた？今の犬の名前1位は麦なんですよ。え？人々がつける名前ランキング。そうなの？猫も犬も 1位が麦なんですよ。まあそれは9期生の3人が麦でつけてるから。え、そうなの？9期生の猫 3匹、3人、タマ、あ、タマじゃない、麦でつけてる。ミソラとリオと、
のあやみの猫が3匹とも麦ちゃんなんですよ。すごっ。麦麦麦麦多いね。麦麦麦なんです。麦麦麦麦麦麦だから皆さん覚えておいてください。お願いします。ちなみに私の友達のねワンちゃんも麦ちゃんって言います。じゃあたまや麦やそれっぽいこと言ってこ。ポチやたまやポチや結構気に入った。いいですねポチや。卵や卵や卵や卵焼きや焼き芋焼き芋。え、もうなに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 、もうそっちにびっくりしたよ。ゆがたにびっくりしたんだけど何にびっくりしたの今度は。ここに人がいるそりゃいるでしょ。だってみんないるもん。あぶねえ。みんないるもの。セクシー入るとこやった。え、危ないってんのじゃん。よかった。言っといてみんな。自分がびっくりしてよかった。てんなえ、かにしたあなたたちは双子ですか。双子じゃないです。姉妹です。姉妹です。三姉妹です。三姉妹です。姉妹でもないです。見てんなさ、もうやった何を何グラ。え、じゃあね、今から、うん、あのナンバー新しいやって、その後にそのまま連続で、ああやるんだ。じゃあまだ決まってないんだね。アキラとかあるんだけど絶対ダメ。アキラ先生は受けないと話のネタに出しちゃダメなんですよ。 MC で出すな、はい、そうなんです。受けないとダメって言われます。出すなら出すなら俺で滑るなってよく言ってます。はい、いけてんな、いけてんな、いけてんな。正味こっちが一番安全。確かに。木の笠麦、田中麦、西島麦雪の雪の変な似合いに来ただけ。え、リオピースじゃないの。リオピザ。ユキノンの呼び方が日に日に変わるんですよ。聞いてください皆さん。この前はリオピースからリオピーマンになってリオピザになりました。バイバイ。バイ。そう、なんか本当に会いに来ただけ。日に日に変わるんです私の呼び名が。ユカタンはずっとリオピースだよね。うん、リオピースが最初リオちゃん時代とかあったかな。あったよ絶対。あるか失礼そうか、うん、え絶対あったよね。うん、リオもゆかちゃんだった気がする。なんかなんか上手するね。気持ち悪いピースピースピーマンピザ。そうなんかピーがつく。いやピーどういうこと。ピーマヤーピーマヤータマヤー。え、ちょっとタマヤに似てる言葉は。ま、いや、もう犬の音を覚えにとかにしてきますか。おー思春期のあーのりのりいつだって最強最強他の女の子はないないワンツースリーラーガキメブルあーのりのり今ならさらな飛べる今何をするべきかさあリーナーもうここはいつもピョーンって言ってるよ。田中田中わさびわさびいいね。もう3文字だったら何でもいけるね。そうだね。たまや全部あだ。ああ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 あ。これはセレクション時代のかかってた音楽です。テレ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 
これ絶対伝わらないって皆さんに。今すぐのノノノノンツベイビーイ。わかんないそれは。ゆかたんにしかわからない。リュッピもわかるでしょ。今の何？え？曲中にこうやってやってダウン。あはは懐かしい。そうストレッチの時にねやってたやつですね。うん。え、たまや？たまや。全然思いつかない。やっぱポーチやがいい気がする。ね。ポーチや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 にしますね。じゃあゆかたんはポチやということで。はい。ポチや。たまといえばポチなのでね。たま。ポーチや。わわわわわ。皆さん、はい、頭をフル回転させてください。ゆかたんはキラララランもういいだって。確かにキラララララ愉快なのを咲かせたい。リューピーと一緒にいたことないね。でもここの場所にリューピーいつも先に履けちゃうから次は。あーそうだ、ほまぴーからです。よろしくよろしく。見送る係やから。どうしよう。花火、うん、花や花や花火だから。あ、富士やりじゃ富士山や富士やなんかそういうお店あった気がする。犬といえばハチだって。ハチ、ハチか、ポチ感あるよね。ハチやらポチやらマメタやらマメキチやらなんかいろいろあるね。ね、でもポチじゃん、ん、ポチせな、ポチポチっぽい感じあるよね。どうなんだろう。でも今ならもう麦屋やな。麦屋麦屋。あ、フジヤ、それペコちゃんだって。でも確かにあのタマが猫じゃん。ああでリオンチの猫が麦だから、うん、麦やーでもいいかも。いいね、じゃあ麦やー。背後のドアにチラチラ映る人がめっちゃ気になる。それは怖がらせるために言ってるんでしょうか。止まらないよ。見てください、トリハード。見てください。多分みんながねいっぱいいるんで。はい、みんながそれがバイ、それがね。じゃあ私は麦屋にしようかな。いいね、麦茶。麦茶、そう、けん、あ、コロが多い。商品名だった。コロ、コロや。え、確かに動画で投稿しなきゃいけないから面白く な,、うん、なりそうな感じで。うん。チーターもポチですね。入れよ、なんだっけ。入れよ。はい。なんだっけ。花火はサンシャイン、サンシャイン、サンシャインフラッシュみたいな。言ってたね。花火はファイヤーフラワーでしょ。うん、うん、なんかないかな。ファイターフラワー、俺の心にファイヤーフラワー、ファイターフラワー、ファイターフラワー。やだそれ、動画で撮るの恥ずかしい。アミタもやったのかな。アミタなんか工作して作ってて可愛かった。めっちゃ工作、うん、なんかこんな花火が出るやつをなんかキラキラパン、くるくるパンみたいな。ん、こっちからこっちにね。あ、そうなの。移動してきた、面白いね。あ、NMB 劇場公演見に行ったことないので行きたいのですが。ですが何ですか。ですが来てください、明日あります。明日出る。出ます。え、待ってます。待ってます。待ってます。長かった。アミタンぐるぐる回ってた。花火はファイヤーワークだった。あ、そっち。あ、ファイヤーワークか。ん、ファイヤー、ん？ファイヤー、お前ファイヤーワークや、ファイヤーフラワーじゃないね。それはもしかして私。日本語ですね、それは。曲？ボカロにあるんですよ。ファイヤーフラワー？うん、ファイヤーワークスかな、多
どうしよう。どうしよう。え、また人影が映りましたよ。次は誰だ。レオちゃんだ。ここみんな映っちゃうね。ね、ちょっと隠しとこう。隠しとこ。もう何も叫ばない。あ、じゃあ私は決めました。これにします。うん、わあ。わあ。にします。もう思い切り叫ぼうということで。はい、いいですね。わあ。わあ。うわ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 左右左右手が映ってたよ。バレた、うん、なんか張り付いてたよ、うん、面白いですね。お邪魔しました。はい、今日も陽気な左右です。はい、今日も陽気です。陽気ですわ。これ傾き、傾きだ。ありがとう。ちょっとなんちゃらなんちゃら。チャラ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 。ちょっと反応かもしれないよ。わかんないよ、うん。あなたは博士ですかみたいなやつ。そうなんだ。うん、こんにちはこんにちは。ちょっとあれ青バラ、青バラじゃないですよ。私青バラユカですか。私実はブルーローズユカなんです。ユカはそのままなの。はい、ブルーローズ、ブルーローズフラワーなんです。フラワーなんですか。会員のフラワーなんです。なるほど。ワカはブルーローズなポカポカフラワーなんです。すいません、失礼しまーす。わー、失礼します、失礼します。さあ俺ここでやるよ、一緒にやるよ。ここで、ここ座りなよ。え、これ座るな。ちょっとなんかさ、パート的にさ。こんにちは。あ、こんにちは。かわいい服ですね。あ、2人ともなんぐらい。オーマイガー。あ、でも2人もう終わる。終わるよ、終わる。私は、え、あ、かなたはポチヤ。私はあ、終わった。終わった。おたけびですか。はい、おたけびですね。おたけびです。はい、じゃあそちらで決まります。決まりました。はい、インターネットある。やったー、はい、2本しか撮ってない。ではでは、今日も一日ありがとうございました。終わった。わー。じゃあランキング読んでいきます。はい、どうぞどうぞ、お席いいかな。どうぞ。ここ全員ランキングを読んでいきたいと思います。はい、はい、ちょっと待ってね。お前や、かぶってあかんや、うん。はい、それでは何を読みします。5時半からやったら13位まさしさん、ありがとうございます。パチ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 。12位、順1位、ありがとうございます。11位、大五郎さん、ありがとうございます。10位、とぼさん、ありがとうございます。9位、ひろにくにこマークさん、ありがとうございます。ありがとう。8位、けいぶんあとぶんちゃん、ありがとうございます。ありがとう。7位、よしくん、ありがとうございます。6位、まっちさん、ありがとうございます。5位、きのアイラークさん、ありがとうございます。4位、まささん、ありがとうございます。3位、ふじさん、ありがとうございます。2位、つーやーさん、ありがとうございます。そして1位は、じるるるるるるるパン、トッキーさん、ありがとうございます。みなさん、いきますよ。せーの、ポチヨー。ありがとうございました。私のバイバーイ。こちらです。バイバーイ。
ありがとう、見に来てくださって、バイバイ、またね。